皆さんこんばんは、ポリゴンポリゴン2ポリゴンです。さあ、海賊王への奇跡が2回目の登場かな、バーサスレイリーらしい。バーサスロジャーだったのか、まあレイリーになってるのかな。で、これ正直これパッと見た時にサンジが来んのと思って、2回目でもうサンジみたいな。違ったね、単純にサンジがゲットできますよって感じらしいんだけれども、まあボスはね多分レイリーで来ると。で、今回はまあ2回目の海賊王への奇跡っていうことで、1回やってさ、まあこういう風にクリアした方が効率的かなっていう風に思ったんで、それをねみんなに紹介していこうかなと。まあ初心者の方だとか、どうやって海賊王への奇跡クリアしたらいいのって思ってる方はね、役に立つんじゃないかなと。まあやっていた方もね、前回レベル150までいけなかったよっていう方とかも、まあ見ていただいたらいいんじゃないかなと思いますと。はい。でね、ちょっと気になってる点があって、バトルマスっていうのがあるんだよ。ボスマスに行くまでに、バトルマスっていうのがあって、前回はおでんだったかな、これがあるんだけれども、今回は前回のバーサスロジャーの敵が再登場ってことだから、ロジャーとかおでんが出るのかな。で、冒険の内容の一部調整が行っているっていうことなので、クリアしやすいようにはなってんじゃねえかなと思いつつも、撃破レベルは前回開催時のものが引き継がれますっていうことでらしいので、これはねもうちょっと例外として扱っていこうかなと。本来はね、このバトルマスで、戦って報酬っていうのもね、2時間目ゲットできる。まあ、この海賊王の奇跡って基本的にはね、2時間目集める、イベントかなっていうところなんだけれども、まあ、バトルマスはね、2時間目をこう、数集めるっていうよりは、豪華報酬をゲットするっていう考え方の方がね、いいのかなっていうところで、まあ、後で口述しますけれども、一部変更が生じているって感じかな。はい。はい。で、海賊王の奇跡なんだけれども、基本的な情報をね、一応、お伝えしていこうかなと思いまして、まずね、2時間目がゲットできますと。で、どこで2時間目ゲットできるのっていうと、バトル終了後の、報酬だね。バトルマスだとかボスマス。で、ここで、バトルするときに、特攻キャラで行くとアイテム追加されて、2時間目がね、結構ゲットできますよ、というところになりますと。で、お宝マスっていうところもあって、そこで踏むと、まあ、銅像だとか、そういうのがゲットできますよと。で、それの時にたまにね、2時間目とかも、出てきたりもしますよって。これがね、2時間目ゲットできるところかな。で、採点書っていうのもね、ゲットできます。海賊祭を、攻略していく上で、レベル上げに欠かせない採点書ね。あれもね、道中海賊祭のね、マスがあって、それ踏むと、クリアできて、その報酬っていうことで、3つ選べるようになってて、そのうちの1つに、まあ、栄養の報酬だったりだとか、それが出てくるっていうのね。で、コーラもね、ゲットできるんですよね。お宝マスだったりだとか。一応ね、バトル終了後の報酬でもコーラって出てきたかな？あんまりコーラ出てきたイメージないんだけれども。で、あとね、ツイッター上で上がってたんだけれども、ボスレベル150のお宝マスだと、虹のお宝マスだとかだと、Sコーラもね、ゲットできたりするみたいだけれども、基本的にね、低確率だと思うんで、あんまり気にしなくてもいいかな。コーラをね、めちゃくちゃゲットできるようなイベントっていうわけじゃないかな、これは。うん、一応書いたけど。で、もう一個、これ重要なんだけれども、麦わらの一味の銅像をね、銅像とか、まあ、金像とか、虹像っていうのがあるんだけれども、あれをゲットしていくと、ルフィだったら力属性だし、みたいな。ゾロだったら技属性だし、みたいな。そんなんでね、ステータスがね、アップしていくんだよね。友情レベルに応じて、ステータスがアップしていくんだけれども、どんだけね、銅像を集めたところで、レベル50までです、友情レベル。で、ステータスアップも 75% までです。力、速、技、心、知、全部ね、75% までしかいかないんで、まあそういったね、基本的な情報を、最初知らなかったんでね、まあこういう情報を持った上で、まあどうしていった方がいいのかっていうのをちょっとね、お伝えしていこうかなと思いますと。はい。でね、2時間目ゲットだけをね、ちょっと見てみると、これね、チョッパーマンのお願いが来るんだよね。2時間目がね、まあ、500個まで集めなきゃいけないと。で、それすると、まあ、報酬でね、フェス限のチケットもらえたりだとか、そういうのがあるんで、まあ、とりあえず500個まで集めたいよねっていうところで、どうしていきますかっていうと、やっぱりね、特攻キャラ組んで、ボス、ないし、バトル、マス、倒してった方がいいんだよね。最後のバトル終了後の報酬でアイテム追加されるからさ、まあ、2時間目、ボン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 って追加していくと、まあ、500個溜まりやすいよねっていうのはあるんだけれども、さっき言ったように、バトルマスはね、前回のレベル引き継いちゃってっから、もう、特攻キャラで行くだとか、そういうの気にしなくていいっす。クリアできる方がいい。ちょっと後で言うわ、これは。で、まずね、ボスマスね。
ボスマスどうやってクリアしていこうかなっていうところがあるんだけれども、ボスレベルね150までね一気に上げちゃわない方がいい。500個2時間目ゲットしたいっていうのが目途に一番最初にあるんであれば、逆にボスレベルね100以上とかになっちゃうとパーティーメンバーが特攻キャラとかで組めなくなってくるんだよ。アイテム追加できるキャラちょっと敵強くなってきて、ギミックとかも多くなってきて、ちょっと攻略しにくいなっていうところになってくるんで、そうするとねアイテム追加できないから2時間目がね増えていかないっていうのがあって、そうなると500個のね目標が届かないっていうこともある。敵が強くなりすぎて届かないっていうのもあるから、基本的にはボスレベル60から80ぐらいをこうずっと停滞して、そこで2時間目を集めていくと。でボスレベル60ぐらいは正直雑魚いっす。前回やってみて思ったんだけれども、めちゃくちゃ弱かったギミックもね全然大したことないっす。また動画上げますけどね、こんなんでクリアできますんじゃないのっていう動画上げるけど、めちゃくちゃ、楽なんで、多分初心者の方もね普通にクリアできるレベルで、結構2時間目もねボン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 落ちます。大老亀もね落ちます。っていうのもレベルがね低かろうが高かろうが、別に2時間目の内訳が大老亀が多い、レベルが高い方が大老亀が多い、姫亀がよく出やすいっていうのは俺正直感じなかったんだよね。レベル150まで行って周回してたけれども、別にずっとね普通の2時間目若い亀亀しか出てこなくて、だから報酬的にはね、アイテム落とすアイテム的にはあんま変わりねえから、ボスレベル60から80をねずーっと周回して2時間目500個貯めちゃうっていう方がいいと思います。てか2時間目をね集めたいっていうのを、第一優先に置いている人であれば、もうボスレベル60から80でずっと行ったらいいと思う。最後の7月26まで開催でしょ、7月20ぐらいまでで最後の週とかで一気にねボスレベル150までクリアしちゃうっていうのが俺はいいんじゃないかなと思いましたね。まあとりあえず2時間目集めるんであれば、あまりねレベルを行き過ぎないっていうのは海賊王への奇跡の攻略法としては重要なのかなっていうところだね。バトルマスでもねもちろん2時間目落とすんで終了後の報酬としてもらえるんだけれども、もう前回のねレベル引き継いじゃってるというところもあって、多分ね、特攻キャラ入れれません。はい、ってなるともう報酬に期待せん方がいい。でもねこれねバトルマスはねいち早くねレベル上げた方がいいんですよ。っていうのもなんでかわかんないんだけど、バトルマスを倒した後にもちろんねバトル終了後にアイテム落とした2時間目追加アイテムってボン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 ってもらえるよ。その後になんか撃破した ご褒美みたいな感じで、お宝マスと同じようにね3つね報酬選べるんですよ。バトルマスだけ、ボスマスは選べないですよ。バトルマスだけでね、そこでね、レベルがね100以上に到達してると2時間目とかが結構出るんですよ。何個もコーラもね何十個とか出るんですよ。なので俺バトルマスはね積極的にねレベル上げてった方がいいっていう風に思ったんだよね。あ、一応本当に知らない人は教えとくけど、バトルマスとねボスマスのレベルはね連動してないです。ボスマスがレベル低くてもバトルマスはレベル上げていけるっていう、そういう仕様になってるんで、それ一緒にリンクしてんじゃないのと思った方はね、まだ一回も海賊王の奇跡やってない方なのかな、海賊王の奇跡やった方はわかると思うんだけども、バトルマスとボスマスのレベルはね、全然違うん でバトルマスのレベルはめちゃくちゃ早くねレベル150ぐらいまで到達していった方が俺報酬的にはうめえんじゃねえかなっていうふうに思ったんだよね。だからまあクロートの方はこのバトルマスをねいかに周回していくかっていうのがこう自分のねパーティーを強くしていく、秘訣になってくるのかなっていうふうには思いましたね。2時間目に関してはこんな感じかな。で採点書もねゲットできるんですよ。道中にね海賊祭のね旗が置いてあって、海賊祭のマスを踏むと海賊祭やれるんですけれども、ボスレベルがね高ければ高いほどめちゃくちゃ強くなってます。もうあっちマックスっすステータスマックスできます。ただね撃破するとね採点書のね栄誉何個かもらえたりだとか、一番報酬でかいやつね、金色のやつあれもらえたりだとかするんで、海賊祭をね結構強くしたいっていう方はね、まあボスレベル上げて、紫色のね海賊祭のやつがあるのよ。旗が普通黒なんだけど紫色のやつがあって、それめちゃくちゃ強いんですよ。それをクリアしていくっていうのが一番、効率いいかなと。ただ俺はまだ海賊祭正直弱いから倒せないんだけれども、3時のねイベントあるじゃん、
パスタあげるとね、サンジがね、こっちのステータス 20% プラスだとか 60% プラスだとかで、ナミさんに会ったらまたプラス 20% だとか、そういうね、あのイベントを仕掛けてくるんですよ。でそれやった上で海賊船挑むとめちゃくちゃ余裕で倒せますなので、サンジ踏んで食べさせたいっていう時はね、あのぜひね、海賊船踏んでいただきたい。そうするとね、採点書栄養っていうのをね、何個かもらえるんで、これもね、結構あの周回して海賊船の報酬ゲットして海賊船強くするにはいいイベントだなっていう風には感じたんで、採点書もね結構大きいっす。はい、でコーラはちょっと飛ばして、麦わらの一味によるステータスアップね。はい、これはね、お宝踏むと像がもらえるんだよ、像で。基本的にね、もうパーティーメンバーの属性を優先的に上げていけばいいと思います。例えば、今回のレイリーが技属性で来るんであれば、多分こっちに力属性だとか行くよね。特攻キャラだとか入れてるキャラで、例えば技属性のなんかキャラが、うちのアイテム追加キャラでしたっていうところだったら、技属性のね、ゾロの、スタチューを積極的に集めていくと。そうしていった方がいいかな。結局ね、こう調整されてるのか、結構平均的にね、全体的に上がっていきます。力、技、速、進知ってね、平均的に上がっていきます。なので、あんまりね、これね、気にせんくてもいいと思う。うん、正直。食材あんじゃん、食材。一番いいな、欲しいなって思うのは、まあ、サンジウソップかな。つか、サンジかな。うん。よくよく考えると、ウソップも別にいらねえから、サンジがあれば、海賊祭とかにも応用効くし、サンジ意外と大切っていうね。だから、パスタだけずっと周回して集めてりゃいいと思います。前回の海賊王の奇跡ね、最後の辺ね、ずっとパスタだけ集めてました。イタリア人かみたいなね。はいね、チョッパーマンのお願いがね、7月9日までの期間限定のやつもあるということなんだけれども、そんなにね、焦る必要性はないかな。うん、レベル60から80の間でずっと周回して、ボス戦の、バーサスレイリーでアイテム追加キャラで行って、2時間目集めていくっていうスタイルでね、全然 OK。 その後に、まあ採点書が欲しい人やったら海賊祭結構めがけてね、ボスレベル上げていけばいいし、まあ別にどうでもいいよっていう方はね、正直 バトルマスのねレベル上げてって、2時間目の姫をもらったりだとか、コーラゲットしたりだとか、でそういうので周回していくっていうのも一つありかなーっていうふうには思いましたという感じだね。まあ要はね、そんなにむずくないですそんなにね、海賊への奇跡難しくないです。なんかやっててちょいちょい面白いです。なんやかんやね、なんか面白いです。ただね、中断できるといいなっていうのはありましたね。中断できないですよね、これねはい、以上ね、海賊への奇跡のまあ、簡単なね、攻略法といいますか、こうした方がいいんじゃないのっていうのをね、説明させていただきましたというところです。まあ今回またね、明日から来るということで、特攻キャラは俺もちろんいませんので、自分の手持ちのキャラで、どれぐらいクリアできるのかっていうのをね、やっていきたいと思います。それではチャンネル登録の方と高評価お願いします。さよなら、バイバイ。よー